立の国不思議探検隊というブログをやっております、川野勝則と申します。スピリチュアルカウンセラーの宮子です。この花咲く愛媛っていう名前自体がその製鉄民のシンボルの女神様なんですね。女性の神様を祀ってるはずなのに、それを男神にして名前を作って新しい神様にして祀ってる。四次元より向こうに行ける人は悟った人です。死んだら悟った世界の四次元以降には行けないから、 3.5 次元に止まってて、 3.5 次元からまた地球にやってくると。